はい、まずはエビを取りたいと思います。ちょっとね、目が大きいな。こいつちょっとでかいな。カニもめっちゃいますね。カニとエビを両方取っとこうかな、一応。お、来た。カニしかいないな。やっとエビが入ったな。いや、これ効率悪いな、これは効率が悪いな。あった。イメージと違うな。はい、カサゴちゃんが釣れました。なんか当たりがあるなと思ったら17センチぐらいのカサゴちゃんでした。はい、17センチですね。はい、9。まだいけるかな。よいしょ。よいしょ。カウント17ぐらいで着底ですね。当たった当たってる。今当たってるな。外した。これ餌取られたな。いや、結構いますね。餌取られました。よし、君にしよう。じゃあ行きますよ。よいと。記念にサビキ釣りやっとこうかな。サビキ釣りの仕掛けはこれだったっけな。これ前使ったやつが残ってるから。
引き釣りを。とりあえずサビキ釣りはもう終了でいいかな。サビキ釣りは終了でいいや。釣れん。サビキは終了やね。綺麗に餌取られますね。よいしょ。こんな感じで。はい、カサゴちゃん釣れました。20センチぐらいですかね。はい、サンキュー。まだいけるかな。カウント15くらいかな。サイズアップが欲しいですよね。サイズアップが欲しいですね。いや、まあ大きいので釣れるとこあるんだけどな。サイズアップ、サイジング。はい、ちぬちゃん連れてくれました。ようやくっすね。はい、20センチぐらいです。おっと、黒鯛ちゃんですね。おっといや、こういうのがいるんですね。はい、サンキュー。